俺が裁く。はい、個人の持ち部屋へようこそ。はい、それで昔ちょっとなんとね、昔って言っても同じちょっとありますが、はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回はね、こちらにあるものを紹介しようと思います。はい、それがこちら、はい、鬼滅の刃デフォルメシールウェハース、はい、そちらをね、コレクションを、紹介していこうと思います。ちょうどね、4弾も出ましたことだしね、はい、結構量が増えましたんでね、はい、まあ、自分の場合はコレクションするにあたってこういうね、うん、ファイルに入れてるんですよ。このファイルはこうチャックで閉めれる仕様になってますね、はい、で一つ一つがこういう感じで入れてます。私は、普通のねカードスリーブの中にこの未開封の状態でね入れてます。はい、まあ元がねカードサイズのファイルなんで、シールのこの大きさのサイズだと結構ねこうめくってる間にずれちゃったりとかするんですよ。はい、なのでそれを防ぐためにもこういう風にねカードスリーブに入れてます。まあその方がね、あの傷つく心配もないですしね、はい、一石二鳥っていう感じで私は使ってます。はい、で普通にこうやって入れて、はい、って感じですね。で一応見栄えを良くするためとかもあるんですが、一応何段っていうのを分かりやすくするために、私はこういうふうにね、カラー印刷でパッケージのイラストを印刷して入れてます。はい、それで何段かっていうのがね分かりやすくしてます。はい、でこれが1段なんですね。はい、1段目、まあフルコンプしてますんでね、はい、でこうやって2段目、でね、ここら辺がねレア度が高いやつですね、うん、こっちがシークレットだったかな、うん、でこう来て、でここでまたありますね、ここで段が切り替わるってことです。はい、こっから第2段、はい、まあ、ここで柱がね、うん、全員出ます。はい、やっぱねこのデフォルメシールってね絵柄がすごくいいんですよね。感じでね、うん、すごくね箱押しとかも使っててすごい綺麗なんですよ、うん、でここから3段に切り替わります。はい、でここでね煉獄さん同じようなポーズのやつが2つありますが、まあ違いはね、こちらはどっちだっけ、あ、間違えましたね、こちらのこれがね応募者全員サービスということでね、ウェハースを何個か4個に1枚だっけな、はい、忘れたな、8個に1枚忘れた、これをねそれを応募すると必ず届くっていうやつですね。はい、こちらがこうやってね、ここに Not for sale って書いてありますね、非売品ということで、はい、まあこれはねはっきり言って枚数出回っている枚数はかなり多いです。まあ応募すれば必ずもらえるやつなんでね、はい、でもいいですよねこれ、白押しとこのイラストがめちゃくちゃかっこいい、うん、
でこう来て、でこれもシークレットですね。これの色違い、でこう来て、ここでまた段が変わります。ここで最新段の4段、はい、4段もね、動画には撮ってないんですがフルコンプしてます、はい。まあ、というのもね、普通にパッケージを買って開封したわけじゃなくてフルコンプしたものを買ったんでね、まあ、紹介するまでもないかなっていうんで、ちょうどいいからこのコレクションを紹介するときと同時に最新弾を紹介しようと思って動画にアップしようと思った次第であります。はい、で今回ね、このアガサとこのね京次郎煉獄さん、この赤座と煉獄さんのこの対決シーンがね、こういう風にシールになってますね、うん、これはなかなかいいですね。箱押し、実は私ね、なんだかんだでまだ無限列車編見てないんですよいや、なんかもうブルーレイとか DVD で出てますよね、うん、でも私ね、お金がないんで、それは買えない、買わずにレンタルで出てから見ようかなと思ってるんでね、まだちょっと先になっちゃうんですよね。だから結構こういうのでなんかネタバレしちゃってるんですよ、裏書きとかね、説明書きとかを読むとちょっとネタバレしちゃってるんですよね、うん。で今回も柱が全員出てますね、うん、でこっから なぜか最初の方のシーンに戻ってるんですよね、はい、で終わりと。これが第1弾から第4弾までのフルコンプですね。でこれなかなか収納的にもいいし見栄えもいいですよね。でもね、一点だけ欠点があるんですよね。それは何か、裏書きが見えないっていうね裏書きを見るにはこうやって取り出してこうやって裏を見ないとわからないっていうね それがこのファイルの難点であります、はい。まあ、でも作りはね、ものすごくしっかりしているし、うん、私は好きなんですけれどもね、まあ、裏書きは、まあ、気になったものを取り出してこうやって見ればいいかなと思ってね。でこうやってね、必殺技とか出るじゃないですか、破壊殺滅式とか。知らないんですよ私まだもうこの裏書きを見て、ああそういう技出すんだってね、もうネタバレしちゃってるっていうね、まあ、早く見ろっていう話なんですけれどもまあまあまあ、私はレンタルで出てから見ます。はい。といった感じですね。うん、まあ、皆さんもね、このシリーズ集めてる方はね、どのような収納方法でね、収納してるかっていうのも私も気になりますが、まあ個人個人で違うと思いますね。はい。まあ中にはね、この中のこの袋も開封してね、シールだけで普通のシールファイルに入れるっていう人もいると思うんですよね、うん、シールファイルだとこの未開封の透明の袋を入れると飛び出ちゃうんだよね、うん、だから開封せざるを得ないんですよね、そういうファイルに入れる場合は、うん、でも私はね、それさえも未開封で取っておきたい派なので、こういうねカードファイル、これが一番適してるなと思ってね、こういうふうに収納してます。はい。といった感じですね。はい。
まあ今回はこういう感じの動画で終わらせていただきたいと思います。この機会にぜひね、チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしておりますんで、よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。